あ
していますが、この機械が交換していますのが、エンジンオイルと修理のフロントのマイカー、フロントでこれ先ほど1台分で300キロと、7台前を変えて、1本1本あとはフロアので、こういうですね。で、こちらの方に、今回、彼を乗っていただいた感じですね、右側のパイロットの部分が、できます。右側ですね。で、あと、電子機器があるんですけど、これは、こちら、当店の人間が使っているんですけど、電化製品って、どっちかの作業がしないんですよ。今年の3月ぐらいになります。